皆さんこんにちは。今日は野田聖子先生をお招きをいたしまして、大変これからの日本国家にとって大変重要な案件であります、人口減少、そして少子化対策をどうするかということについて、今日は野田先生からお話を聞かせていただきたいと思いますが、まずはじめに野田先生、大変重要な超党派の議連を作られる会長になられたとお伺いしましたが、はい、どんな議連なんですか？超党派で、ほぼすべての政党に入っていただいた議員連盟 で、岸田政権の時に担当大臣として子ども真ん中社会、そして、子ども家庭庁を作って、やもすると高齢者にシフトしていた社会保障をやはり子どももっと言うとこうもう胎児のぐらいの時から意識をして、やっぱりその中長期的な国家の投資として子どもをその福祉ではなくて投資として育てていけるような新しい国家を目指そうということで役所ができたんです。で現在いろいろ作業中なんですけれども、どうしても子育て支援に偏ってしまって、少子化対策っていうのは子育て支援もあるんですけれども、やはりこう目に見えぬ子どもたちをどうそのこの世に生を受け教育を授けて、私たちの仲間としてこの国で生きていくかっていうところから始めなきゃいけないんですが、どうしても今はその生まれてきた目に見える子どもたちにどうするかっていうのが先行しているので、人口減少の議員連盟ではその目に見えない動き、例えば自然にもう1年近くで鳥取県1つ分ぐらいの人口が消滅しているっていうのが先日も発表されたんですけど、そこに対して、意識づけ、その少子化対策イコール子育て支援じゃないんだっていうことを知っていただく一つの舞台でもあるし、で今後その少子化による人口減少っていうのは数字が確定してます。例えば18年後の成人は80万人切ってるっていうのは明らかで、それに向けて具体的にどういう政策転向をしていくのかとか、減っていく人に対して今までの考え方は増えていくことを前提にしているから、そのギャップをどうその政策的に転換していくかっていうことを今までやったことないんで、国会では各党それぞれ考え方ありますけど、人口減少は自民党だけが減るんじゃなくて共産党も減るよねっていうことで、全ての人がやっぱり中立的な立場で人口減少という目に見えない日本のエネルギーを失っていくことを土台から検討するっていう場所を作った、そんな感じです。なるほど。これから100年後2120年頃には4700万人まで人口が減るんではないかと言われていますが、それを止めることが正しいのか、そういった社会を受け入れざるを得ないのかなど、大変難しい判断をしていかなきゃならないと思うんですね。そうです。厳しい真実を言えば、今さまざまな手立て、子ども真ん中の大綱を作って予算付けをするっていうふうに動いてるけど、もう50年かけて人を減らしてきた、子どもが生まれなくなってる国ですから、その1、2年のお金の手当ではこの人口減少を止めることはできないと私たち議員連盟は共通認識を持っています。このままでいくと、今からその反転攻勢でさまざまな取り組みをしても100年ぐらいそのでやっと止まるかなという勢いなんですね。ですから、その厳しくはあるけれども深刻にならずに、減る中で何を新しく欲していくのか、そして減る中で何をやっぱりこう諦めていくのかっていうのを冷静に主義主張を超えて議論ができるといいと思ってます、大変大きな問題で、これからの日本がどうなるかということ、野田聖子先生が方向性を
導いてくださるということですから、はい、大いにこれからも頑張っていただきたい。また地元の方からもたくさんの意見をいただいておりますので、ぜひまたお伝えをさせていただけるような機会もいただければ幸いと思っています、はい、共に頑張りましょう、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。